はい、塩塚です、それでは今回は はい、マーケティングの、4回目ということでやっていきます。4-3でマスメディアっていうのをやっています。マス、大衆ですね。はい、マスメディア、具体的に言ったらテレビとか、新聞とか、雑誌とか、もしくはラジオ、こういった、もう一般大衆向けに、一気に一斉に、大量に情報を流すというのをマスメディアと言います。それぞれテレビはどういう特徴がある、新聞がどういう特徴がある、雑誌はどういう特徴がある、ラジオはどういう特徴があるというのはこの一つ前の 4-3 の教材で詳しく説明をしています。見る側としてはもう全部当たり前というか、すごい日頃接しているものなので、当たり前じゃないかという感じだったと思うんですけど、逆の立場になってください。あなたはあくまでもお客さんじゃなくて、お客さんを作る側に回るんですよね。なのでその時に、例えばじゃああなたが商売をする、ビジネスをするって言った時に、テレビ広告を使う使わない、新聞広告を使う使わない、新聞折り込みチラシを使う使わない、雑誌広告を使う使わない、ラジオ広告を使う使わないって言った時に、ラジオ、新聞、雑誌、これらは全て特徴が違いますので、どういうふうに考え、どういうふうに、活用していくかっていうのが、大事だということですね。あくまでも視聴者じゃなくて、逆に視聴者に情報を送る、商売ビジネスをする側の立場になった時にマスメディアの特徴をつかまえる、これが 4-3 でした。で、今回はこれに対して個別メディアですね。広告宣伝をする媒体としてはこれらだけではありません。当然いろんなものがあります。たくさんあります。例えばチラシとか DM にしても、ハガキの DM とかファックス DM とかですね、もしくは、チラシにしても新聞に折り込むとか、自分で宅配をするとかですね、もしくは、こう一人ずつこう手配りをするとか、そういったいろんな個別メディアがあります。もしくはお店をしている人だったら、看板っていうのも個別メディア、広告宣伝をあなたの代わりにしてくれるものですし、もしくは外向けに貼る掲示物とかも個別メディアになります。それから口コミですね、これも個別メディアになります。で、最終的に、そういった個別メディアの中でも特に強力なものっていうのも、今回の 4-4 の中で説明をしています。それぞれの特徴を踏まえて、もしあなたが商売をする、もしくはビジネスをする、もしくはこの講座の全体的なテーマは経済的に自立するですから、経済的に自立するときにメディアっていう力を借りなければどうしても商売ビジネス、あなたが、自分の力でお金を稼いでいくっていうのは非常に難しいっていうか、もう現実的にほぼ不可能です。なので各メディアの特徴、今回は個別メディアの特徴っていうのをしっかり学んでいただいて、あなたが経済的自立するためには何について詳しくなり、何を使いこなし、していかないといけないのかっていうのを、しっかり学習していただきたいというふうに思っています。はい、今回 4-4 ということでマーケティングは終了になりますけれども、まあ、とにかく集客ができる人になれば、ほぼもう経済的自立は半分は達したと言ってもいいです。特に4章っていうのは、非常に重要な章でしたので、今回の 4-4 も含めてですね、しっかり体系的に全部、あなたの血肉にしていただきたいと思います。はい、それでは今回も見てくださってありがとうございます。それでは勉強頑張ってください。